今日は2016年、1月18日ですね。この冬最初の大雪ですか。車道はもうだいぶ溶けて、チェーン巻いてる車がガチャガチャちょっとかわいそうなぐらいでチェーン外したいだろうなと思いますけどね。まだ歩道はうっかりして歩いてるとすっ転ぶという危険な状況ですね。ぐちゃぐちゃになって長靴履いてない人はちょっと靴の中水が入りそうな状況です。先ほどちょっと楽しいことがあって、若いお兄さんがニコニコ笑ってこう取りかかったんだけど、今18歳だそうですけども、小学校の時にずっとここに私が歌ってるそばを通って、その後も中学高校の時もこの横の道をチャリで通ってたそうで、私の姿を見るとなんか安心していたそうなんですね。また今日もやっていると、そういう話を聞くと嬉しい。時々言いますけどね、小学校の時にここに通ってましたというのはもうなんせ、30もうすぐ5年になりますから、当時6年生だった人は何歳なんだ。もう40ぐらいになってんのか。そんなにならないか。7歳だった子供に34足すとでももう40だね。小学校1年の子供でももう40歳になっちゃってますね。6年の子供だったらもう45歳とかなってるわけで、もう立派なみんな大人ですわね。そういうのがいっぱいいて、まだまだあの人いるなというふうに思ってくれてるんでしょうな。これからもどんだけ後やれますかね。今日も脳外科に行ってきまして、退院してからもう1年半なんで MRI 取って、血液検査もやって、血液検査のあたりは随分良好で、中性脂肪が高いっていうのが私の特徴だったんだけども、悪いことはしてないんだけどね。食生活ももう模範的な食生活をしてるんだけども、中性脂肪高かったんだけど、やっと随分下がってきましたね。栄養士に褒められましたけれども、今日の朝日新聞の一面は転落バスの事故ですね。軽井沢の転落バスで14人死んじゃったですね。みんな大学生、若い人たちが死んじゃったわけで、スピード出しすぎてったんじゃないか。で警察が立ち入り検査したんだけども、どうもこのバス会社の経営の状態に問題がある。そういう話ですね。健康管理を徹底していない。本来であれば毎日点呼して健康状態を確認した上で、乗務させなければいけないのに、この事故を起こした運転手はその当日やってないですね。で運転手自体が大型車に慣れていなくて、ちゃんと大型バスに乗るトレーニングをやった上でやってるわけじゃない。結局ね、このバス会社が金儲け主義で運営をやっていたということですよね。私はいつも言いますけども、日本の企業というものが金儲けを優先して人の生活とか命よりも金儲けを優先しているがためにさまざまな不幸なことが起きます。このバス会社は大企業とは言えない中小企業なんだけれども、結局その大企業
から順番に降りてきて、中小企業も金儲け主義に陥らざるを得ない、でないと運営やっていけない、そんな状況になってるんですよね。まさに、人の命よりも金儲けを優先したがために起きた不幸な事故である。乗客が14人死にましたけれども、シートベルトをしていれば多分死ななかっただろう、そう言われてますよね。言われなくてもした方がいい。私なんか言われなくても必ずバス乗ったらシートベルトしますよ。あればね、シートベルトのある車では必ずシートベルトをする。このことに関して言えば、正常性バイアス、自分に非常に重大な不都合なことは、とんでもないことは自分に起きないだろうというふうに安易にものを考える。バスがひっくり返るっていうのは常にあり得ることであって、その時にシートベルトをしてなければどうなるかっていうのは本来わかるはずなんだけれども、まさかそんな恐ろしいことが自分の身には起きないだろうと思ってシートベルトをしない。私には考えられませんけども、残念ながら世の中の多くの人はそういう正常性バイアスといって、自分にとって非常に都合の悪い重大な致命的なことはきっと起きないに違いない、根拠なく思ってしまう、そういう心理があるそうですね。そしてみんなもつけていないんだから自分もつけなくても大丈夫だろう、全く根拠がないんですよ。これを多数派同調バイアスというですね、多数派のやることに合わせていれば安心だ。今度の場合まさにその正常性バイアス、多数派同調バイアスの典型的な見本じゃないでしょうかね。他の全員が多分シートベルトをつけて眠っていれば、それを見て自分もした方がいいなというふうに思うんだけども、シートベルトをしてない人たちがたくさんいると、やんなくてもいいや、みんなもやっていないんだから、そう考えてしまう。私は常に指摘するのは、原発に対する武力攻撃、これはいつあっても本当はおかしくないんだけれども、あったらもう人類が存続できないようなとんでもないことになりますよね。福島の事故どころではない、とんでもない騒ぎになるんだけれども、みんなも黙ってるから、まさかそんな恐ろしいことは起きないだろう、そんなひどいことをする人は過激派のイスラム国とか北朝鮮とかあるけども、あの人がよほどひどい人であったとしても、まさかそこまではやらないだろう、全く根拠なく考えて安心してしまう。だってみんな言わないんだから。それが正常性バイアスであり、多数派同調バイアスですよね。恐ろしいことだと言わざるを得ないですね。私がもうあと1ヶ月ちょっとで68歳になりますね。60過ぎれば、昔は死んでいて当たり前、70まで生きていると、よく今もその年まで生きていましたね、珍しいと言われた時まで生きましたから、自分としては十分生きたと思いますんで、いつお迎えが来ても慌てないつもりではおります。残された門前に来れる回数、どんだけ来れるか分かりませんが、来れられるだけ来て、みんなから相手にされませんけれども、やれるだけのことはやっていこうと思います。何分かかったんだ今日もね。ここまで歩いてくると25分ぐらいかかるのかね。往復50分ということで、今日はこれぐらいにしておきたいというふうに思います。周辺の地域の皆さん、ご通行中の皆さんに訴えています。私はここに以前ありました沖電機工業株式会社という会社を、今から35年ほど前、当時から続いておりました差別やいじめの労務政策を批判しておりましたがために不当解雇され、以来戦いを続けております田中哲郎と申します。
周辺の地域の皆さんにはいつも朝早くから大きな音で大変ご迷惑をおかけしております。しかしながら私の戦いは置き電気だけを相手にしたものではありません。現在の日本の社会で起きるさまざまな悲しい出来事、人々を苦しめる出来事は日本の企業の金儲け主義に原因しているものが少なからず存在しているということを訴え、そしてそれを改めさせようとする運動であるということをご理解願いたいというふうにお願いしておる次第であります。今日の朝日新聞には軽井沢のスキーツアーのバス事故について書かれておりましたけれども、14人が亡くなってしまいました。痛ましい事故であります。これも言ってしまえばやはり企業の金儲け主義が原因している。運転手をこき使って利益をなるべく上げる。そうするために安全教育もなされていない、無理な運行をさせる。これまでも何回も繰り返されてきたにもかかわらず、社会全体がそれを改めさせようとしない。大企業の中ではいじめが当たり前に行われ、そしてそういう企業が政治家に金を送って官僚も抱き込んで自分たちに都合のよい政治を行う。いつまでたっても貧しい人たちが存在し続ける。働いても生活が楽にならない。企業は正社員を雇いたがらない。何のための企業かといえば、企業が儲かるための企業である。そこで働いている人たちがハッピーであろうがなかろうが、一般の人たちがハッピーであろうがなかろうが、金儲けができれば、企業が利益を上げればそれでいいんだという考え方、それによって正義感というものが社会全体に欠落している。今度のバス事故だって、他の会社だってそうやってんだ、そうやっていかないと生き残れないんだ、そういう言い訳をみんながしながら人間の命を犠牲にしていく。学校でいじめを苦にして自殺する子供が後を絶たないけれども、大人たちが企業の中でそれを当たり前にやってるわけですよ。やめられるわけがない。そのような状況を指摘しながら、これからも戦い続けていきたいというふうに思います。皆様のご協力ご支援をお願いいたす次第であります。地権省団の参謀ご法でにおいて実施をした方と本当に無限にまつわる無限の諸々領芝浦工場特有になした宮根国の火災少々無限に全社長名家元法人の発発されるのをしていくことを